いい感じに炎が出ております。またお腹が減ってきたので、セブンイレブンで買ってきたパンを食べたいと思います。もう時間も残り少なくなってきましたので、薪の追加はもうやめておこうかなって思います。この薪が燃え尽きたらちょうどいい感じかなって感じですね。セブンイレブンの黒糖ロールマーガリン入りを食べます。炎が弱まってきました。
パンを食べ終わりました。寒いです。冷えます、今日も。薪や炭の配置を少し変えるだけでまた炎が上がってきますね。